はこれ。パンがバッチリ。今日の焚き火台は100均の蒸し器です。お皿みたいに平らで巻きも乗っかると安定するし、穴もいっぱい開いてるから通気性が良くてよく燃えます。次はこれ。テント。じゃーん、鹿さんです。鹿さんいただきました。お、すごいいただいたのです。どうですか？かっこいいですか？すごい尖ってます。
上手に使えるかわからないけれど、やってみましょう。こうかな。はい。いるかな。はい、こなせません。はい。なんかなったがかわいそう。使いこなせません。よいしょよいしょ。硬い木がダメだ。えいえいおうちょっと本当に手が痛い。これ素晴らしい。ほっ、あれ割れない。あれ割れない。あれはい。おお完璧。セカさんマークのキャプテンスタックさんからこんな製品が出ております。セカさんマークです。こんな感じで収納も可能です。そして何より1個がものすごく軽いです。可愛いし便利です。マルチンハンバーグ食べます。これ普通の昔からあるやつ。これチーズ入り。そしてこれブラックペッパー。私初めてブラックペッパー見ました。今日はハンバーグをいっぺんに焼きたいので、こちらの鉄板を使いたいと思います。